し、多分今日やってくれたことっていうのは一人、まあ、限られた時間ですけど一人の、体験者の方を徹底的に掘り下げてみる、自分たちなりに解釈し直してみるっていう時間だったかな。でそれとても大事なことで、でも実は国語じゃないのでもう本人に聞いてみないと分かんないみたいな世界なんですよね。でそれをやっぱり補うで答えらしきものを見つけるっていうのはやっぱり、他の証言に触れた時に見つかったりすると思います。でそういう意味では僕はよく証言の海に溺れてみることも大事だっていうことをよく言います。一回やっぱり溺れて死にそうになってみてもう一回なんかこう読み直してみるみたいな、なんかこうずっと同じ人の証言読んでて考えてたけど他の人の証言読んで戻ってきた時にハッと思ったり、だからいろんなことがあって、僕もこの沖縄戦の勉強20年ぐらい続けてきてやっぱりそういうのって大事だなって思ってるので、別にもう24時間沖縄戦のこと考えなくてね、先生方はもうそんな暇ないと思うので、でもなんかこう時折にいろんな証言に触れながらなんかどっかでこう連れて行ったのかな連れて行かなかったのかなみたいな疑問とか、右左どっちに行ったのかなとか、いろんなこう葛藤の答えを他の人の答えから探してみるみたいなことが生まれてくると、またちょっとね自分の中で子どもたちに語ってあげるバリエーションが増えてくるのかなと思うので、これに懲りずにぜひ、読んでみてほしいなというふうに思っています。今日はありがとうございました。ありがとうございます。私たちはこの聞き取りをして本を作るという仕事をしてるんですけども、やっぱこの継承とかってよく言うんだけど、伝えるってじゃあ具体的に何なのって私思っちゃったりするんですよ。でも伝えたいことがあるから伝えようって人は思うわけですよね。じゃあ伝えたいって思うには多分証言と出会わないといけない、話者さんと出会う、そのこの人の経験を語り継がないといけない、それが私のミッションだみたいな、多分そういう経験があると平和学習にこう入っていきやすいのかなってとこ思っていて、今日すごく一人の体験者さん、話者さんの語りにこう入り込んでいったというか、こんな風に体験に寄り添っていく読み方っていうのがあるんだなっていうのを経験してもらえたかなって思うんですよね。だから本作ってよかったなって私たち本当に思うんですけど、はい。で、あとやっぱさすが先生たちだなと思ったのが、その問いとかを考えるときに実際の子どもたちのことを多分想像しながら作ると思うんですよ。私たち平和学習縁あって1年生を今年行かせてもらったんですけど、やっぱ子どもたちが一体何を不思議に思うのかとか、どういうところに心惹かれるかとかはやっぱ現場の先生たちが絶対一番詳しい。なんか私たちは地域史の現場でこういう話者さん話を聞いて本を作って証言をまとめるって仕事をしてるんですけど、この私たち体験者さんに詳しい私たちと子どもたちに一番寄り添える、そして詳しい先生たちとやっぱコラボしてその授業を作っていくっていうことが結構いい授業とか面白い授業とかになったりするんじゃないかなって思います。私北中城村にいるんですけど今後ともお付き合いしていただけたら嬉しいなと思います。ありがとうございました。大事なことは全部読めくれたんですけど、私子供が苦手なんですけど、だから正直とっても苦手で小中学校とかに学習に行くのいつも苦しいと思いながらやってるんですけど、やっぱり証言とか資料とか預かってしまったなっていう何かあるので、子どものエキスパートである先生たちとやっぱり協力して伝えていきたいなっていう気持ちがありますので、先生たちも自分たちだけでいろいろ授業を作っていくの大変かと思うので、気軽に教育委員会に相談していただければなと思います。よろしくお願いします。はい。